内見主任の物件紹介始まるよ。こんにちは、内見ジョニーです。早速ですが本日ご紹介の物件はこちら。建物にサンドイッチされているのに開放感が半端ない間取りとの情報をキャッチしております。今回ご紹介の物件、賃料、管理費、共益費は概要欄まで。2021年12月地区の木造3階建て。コメンテーターには私立吉吉大学スーパーミニマム校吉野吉子さんにご協力いただいております。本日はよろしくお願いいたします。こんにちは。最近は狭そうに見えて実は広い基地みたいなお部屋探してます。吉野吉子です。今日もよろしくね。メールボックスはこちら。モニター付きインターホン、ダブルロックのシックなカラーの玄関ドア。では今日も元気に。 Open fire。 高々と伸びた階段。お部屋は未清掃ですので少し使用感残っております。帰宅時に手荷物が置けて便利なこちらは。 Open fire。 シューズボックスございます。棚の高さは調節可能、2つに分かれており、長め短め、ジャンルごとに分けて収納していただけます。ちなみにこちらの物件ペット相談可能ですので、ワンちゃん猫ちゃんと一緒に登ってくださいませ。階段が続く独特な間取り、吹き抜けのような開放感があります。最高窓から階段の隙間に光が差し込み、狭小地独特の圧迫感を軽減しています。お部屋は未清掃ですので少しだけ使用感があります。こちらはパウダールーム。帰宅時まず手洗いうがいしていただけます。 Open fire。 伸びます。シャワーモードに切り替え可能。洗濯機スペース周辺は物が置ける余裕があります。三面鏡は開閉可能。生活感を出さず化粧品が置けます。バスルームはどうでしょうか。換気窓がついて嬉しいスタンダードバスルーム。浴槽はゆったり、包み込むストレス軽減、滑らかフォルム。Open fire。 給湯器、リモコン、換気窓、湿気と匂いを追い出し気分は最高です。壁タイルのブラウンでちょっとした違いを演出。しっかり仕上がったバスルームでございました。しっかし明るいわね。デザイナーズ感もあるし、狭くてもおしゃれに住めちゃうわね。こちらはおトイレございます。温水洗浄便座、換気窓からの採光で清潔感際立ちます。くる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 、網戸だ、隣人ビュー、軽めに開ければ問題ございません。くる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 、匂いをほんのり追い出します。あるだけで十分な窓、それが換気窓でございます。おプライバシーは見えない頑丈なスモーク調ガラス。ワンちゃんが突進してもある程度耐えます。太陽光をダイナミックに取り入れることでお部屋全体を明るく照らします。真ん中に窓持ってくると下も上も光が届いて、狭小地ってこと忘れちゃうわね。ネット回線、テレビアンテナ線接続はこちらから。木製の格子がスペースを分割しつつ、しっかり光を室内へ届けます。広田博美。外観からは想像できない広さと明るさです。優しめウッディの床と白い壁紙のナチュラルカラーで攻める空間。モニター本、ライトのスイッチ類まとまってございます。ダイナミックなシステムキッチン。 Open fire。 給湯器、リモコン、深型調理器具をはじめ、さまざまなサイズの食器類に対応。IH ヒーター2口、作業スペース広々、お料理ファイターエキスパートモデル。最高窓からの光も爽やか、日中も料理を楽しみたいあなたの気分をさらに上げます。網戸だ、お料理で気分が上がりすぎて失敗しても安心、爽やかな風が舞い込み、こちらから匂いを追い出します。細長くてリビングルームの反対側にキッチンがあるから匂いもあっちに届かなそうで、考えてますわ。ダイナミックでワイドな窓からの採光が最高。格子がさりげなくプライバシー空間を演出します。 Open fire。 クローゼット、広々サイズ、2人分くらいは対応できるサイズ感です。お外の景色が気になります。網戸だ。マンションビューですが、景色は比較的抜けており、洗濯物は乾く最高具合。
壁のウッディ加減が落ち着いた印象でおしゃれです。物干し竿フック。はい、ということでどうやら今回の探検はここで終了のようです。どうでしたか？建物にサンドイッチされた外観で最初は少し心配でしたが、狭小地で開放的に暮らすアイデア満載のお部屋でございました。よかったわ。すごく圧迫感あるかと思いきや、中は明るくておしゃれで、これで空飛ぶなら即決でした。今回も次引っ越しする時用のマイリスト2にぜひ登録しておきます。おいしゅうございました。それでは今回はここまで。皆様ご視聴誠にありがとうございました。と言いたいところですが、周辺環境もサクッとチェックしてまいります。今回ご紹介の物件、最寄り駅は地下鉄谷町線野江内台駅、徒歩4分。独特な読み方の駅名です。野江内台周辺は犯罪発生率が低く治安が良いです。ただ住宅街は街灯が少なく夜道は暗くなるので、女性の方は不安になるかもしれません。しかし駅周辺は住宅街で大阪の中では治安が良い方なので、女性一人でも住みやすいです。交通アクセスも梅田まで電車で10分なので便利です。本通り沿いでなければ夜でも静かなので過ごしやすいです。駅周辺には飲食店やスーパー、ホームセンターや薬局もあり、生活用品の買い出しで苦労する点はありませんが、大型の商業施設はありません。華やかさはないですが、都心近くで落ち着いた雰囲気を求める方におすすめの立地です。それではそろそろお時間です。皆様ご視聴誠にありがとうございました。